戸部町重光の赤坂泉公園で早咲きの桜陽光が満開になり、鮮やかなピンクの花が園内を彩っています。重信川の伏流水が流れ込むこの公園には160本の桜があり、そのうち90本が陽光です。22日はどの木も満開で、大ぶりの美しい花が咲き乱れていました。戸部町によりますと、来週末には残る70本のソメイヨシノも見頃を迎える見込みだということです。